ペルさん、こんなところに。なんだ、わざわざ追いかけてきたのか。久しぶりにここの景色をゆっくり見たいと思ってな。アンペルさんも感傷的な気分になることあるんだ。私を何だと思ってるんだ。アンペルさん、少し生意気なこと言っていいかな。いいぞ、今はたしなめる気にもならん。アンペルさんが落ち込んだのは、晩鐘の大天一派の開けた門が多かったからじゃないよね。もしあの星空のほとんどが竜の風跡みたいな自然門だったら、そう思っちゃったんでしょ。そうだな、言葉にするとそうなるか。自分の卑怯さは理解していたつもりだったが、所詮は頭で分かったふりをしていただけだったな。実際に世界の大きさに直面して立ちすくむだけとは。人の手に王連続とその世界を二度と触れさせまいと、あれほど強い気持ちで誓っても、独りよがりどころか私の行為の有無すら意に介さず、世界は無数の門を開けている。私は一体何をしていたんだろうな。でも私たちにとってアンペルさんとリラさんは。お前の気持ちは分かっているし嬉しいさ。だが私たちの旅にも私たちの目的があったんだ。人間年月を経ると心の赴く先を変えにくくなる。自分の生涯をかけるに値すると誓ったならなおさらな。その誓いが無意味となり、かつて私を追いやり同じく全てをかけて挑んだ旧友もまた挫折していた。常人より長い私の生はいたずらに時の中をさまよっているだけなのではないか。ふとそう思ってしまう。アンペルさん。門とどう向き合うのか。アンペルさんだけじゃない、私もよく考えないと。とはいえそんな簡単にはまとまらないな。気分転換に村を歩いてみようかな。レントまたやってんの？え、ライザか。なんでお前は毎度俺を見つけるんだ。レントの隠れ方が下手なんでしょ。それよりレントが隠れてるってことは、やっぱり。おかしいな、前にちょっと背中を押したから特に解決してるはずなんだけど。やっぱりお前が薬屋に行くよう言ったのか。おかげで親父のやつ毎日薬屋で手紙の答えを探してんだぞ。そりゃ薬屋に行けとはアドバイスしたけど、まさかあれから見つからずずっと探してるとは。ちょっとレント、手紙の答えって、あんたあの手紙に込められた意味知ってたの？な、いや違う、意地悪してたわけじゃねえよ。ただその分かってるよ、今さらどう言えばいいのかわからない、自分からは切り出しづらいとか、そんなとこでしょ。でなきゃわざわざ覗いて心配なんかしてないもんね。心配はしてねえよ。
それこそ今更ってやつだ。散々俺にも村の連中にも迷惑かけといてよ。でもレントは島を出てからのザムエルさんのこと知らないでしょ。そりゃまあそうだけどよ。ライザがそこまでかばうほど変わったってのか。変わるというか、どうすればいいかわからずぼんやりしてたかな。乱暴なこともしなくなったよ。へっ、そりゃ俺に勝ち逃げされたからだろう。かもしれないけど、そのレントがお母さんの手紙を渡したことがきっかけにはなったんじゃないかな。きっかけって何の？停滞してる今から抜け出そうとはなく、きっかけ。そのジタバタぶりは身に覚えあるでしょ。俺はあの頃の親父みたいに邪魔はしねえぞ。変わろうって気があるなら変わらせてやるさ。答え教えちゃうの？すぐには教えねえ。母ちゃんとのことを山ほど思い出させて頭から答えを引き出してやる。親父に向き合えって言った俺こそが向き合う覚悟を固めてなかったみたいだ。ありがとな、ライザ。どういたしまして。それより仕返しのつもりで意地悪しちゃダメだよ。わかってるよ。別にそれほどのことじゃないけど、ちょっと困ったなっていう話で。タオの変わりっぷりがすごいなって話をしていたんだよ。ライザもそう思わないかい？島を離れた時からこんなに見た目が変わるなんてね。最初誰かと思ったよ。ああ、その話ね。私もオートでタオに会った時も同じことを思ったから、その気持ちはわかるよ。だよね。よかった、僕だけじゃなかったみたいだ。そんなに僕って変わったかな。確かに身長は少し伸びたとは思うけど。それが一番大きいんだよ。言っておくけど少しじゃないからね。お、ライザが違う男と一緒にいるぞ。ちょ、僕だよ。ほんとだ、タオじゃねえか。すまねえ。ね、やっぱりタオって自分で思ってる以上にすっごい変わったんだよ。どうも僕には分かんないな。自分のことは自分が一番分かってないって言うからね。そんなものだよ。クラウディア、買い物？あ、ライザ。うん、ちょっとね。それ画材？そうだよ、簡単なのだけど。村ではなかなか売れないから、こういうのはあまり入荷することはないんだけどね。たまたま行商から入ってきたから試しに出してみたら、目ざとく見つけられたんだよ。へえ、そうなんだ。確かに画材なんてここで売ってるのを見たことないや。クラウディアさんは絵もお描きになるのですか？
最近触っててちょっとだけだけどね芸術に携わる者として芸術に興味を持っていただけるというのは嬉しいものです。そんな本当に遊びで触ったりしてるだけだから全然大したことないよ。ねえクラディア、どんなの描いてるか見せてよ。まだ描き上げたようなものもないし、見せられるようなものは今は何にもないかな。そっか、じゃあもし何か描けたら見せてよね。描けたらね。みんなそれぞれ悩んでることがあるんだね。私もレントもアンペルさんも、アトリエに戻ってもう一度アンペルさんと話してみよう。アンペルさん。なんだ。アンペルさんが長生きなのも錬金術の結果なの？前にも一度だけリラさんが言ってたよね。ずいぶんといきなりだな。長生きな理由はどうでもよくて、長ければ長い分だけいいこともあったんじゃとか、自分ではフラフラヨレヨレしてるつもりでもちゃんと意味のある場所にたどり着けるんじゃとか、錬金術だっていっぱい研究できたし、辛いことがあった後でもリラさんには出会えたわけでしょ。お前たちにもな。え？いや、それで？だから、さまよってるだけなんてことは全然ないと私は思うわけで、そんなところ、多分。お前というやつは本当にあの城に救ってた連中と真逆だな。連中は私がどう生きるかなどどうでもよくて、ただ長生きな理由だけを知りたがったものだが、少し昔話でもしようか。リラ、お前もくだらん見張りなんかやめて中で聞け。リラさん？気づいていたのか。付き合いの長い分だけはわかるものさ。もう100年も昔になるか。女手一つで私を育ててくれた母が病でこの世を去る寸前、こう言った。あなたがゆるりと時を飛ぶように秘密の術をかけましたとな。お母さんは長命の秘術を実現したすごい錬金術師だったってこと？自分は病で死んでしまったわけだが、おそらくな。私は母の遺言を理解できないまま年を重ね、己の老いの緩やかさ、母の遺言の意味にようやく気づいた。錬金術に興味を持ったのはそれからだ。母譲りなのか、幸い才能はあった。様々な場所で学び、長く実践を続け、やがて王宮に召し出された。そこからは以前に少し話した通りだ。錬金術師の犯した悪事が気に食わないと私が思うのは、おそらく
私の全てが錬金術で作られているからだろう。ずっと昔から錬金術が人を苦しめてきたのなら、その錬金術で時にとどまり得る私の手で償いたかった。だが私のやり方は見当違いだった。事実は私のちっぽけな思惑などを押し流すほど大きく無情だった。まったくお前の言った通り、ふらふらよれよれと。これでは夢に飛ぶどころではないな。夢に飛ぶ？母の口癖、いや歌だったか。希望に満ちた内容だった気がするが、すっかり忘れてしまったよ。アンペル、お前弟子には口が軽いな。だらだら愚痴などみっともないと説教されるかと思ったが、弟子と一緒にじゃなく、まず自分にだけ秘密を明かしてほしかったんじゃないの？生意気言うな、50年は早い。ごめんなさい。随分と立派になったものだな、ライザ。皮肉にしか聞こえないんだけど。いや、半分本音だ。頼みたいことがある。向こうで話せないか？すまないな、ライザ、呼び止めてしまって。いや、全然大丈夫だよ。どうしたの？お前に一つ調合を依頼したい。調合？いいけど何を？これだ。急いで書いたから雑だが、お前なら大体わかるだろう。完成したら、そうだな、隠れ家にアンペルを呼び出す。そこに持ってきてくれ。何を作ってほしいのかは分かったけど、これは？王連族に広く知られる遊び道具だ。へえ、どうしてこんなものを？どうしてもだ。あとこの調合のことはアンペルには絶対に言うな。はいはい、知られたらまるで子供だなとか絶対からかわれるもんね。それにしてもリラさん、絵が下手。お前本当に生意気になってきたな。なんだろうこれ、風車？よくわからないけど、もらった図を元に作ってみよう。それにしてもリラさんは何をしようとしてるんだろう。どうしたんだ二人とも。さあ、私にもよく。しばらく落ち着いて思い出していた。お前の母が言った夢に飛ぶという言葉、それはこんな歌の一節ではなかったか。あなたは今より翼ある鳥、あなたはいつかの夢に飛ぶ鳥。そうだ、確かにそんな歌だった。しかしなぜお前がそれを？その歌はとある人々が
愛する我が子に未来の幸福を祈って捧げるものだ。この風車と共に。とある人々。風をまとい鳥のように舞う自由なる風衣。我らがオーレン氏族の一つだ。カライデアスに確かめた。あの風跡から旅立った風衣氏族はたった一人。長い灰色の髪に薄青いまだらが見える穏やかな雰囲気と眼差しの女性だったとも。それは母と同じ特徴だ。お母さんが一人でこっちに来たオーレン族ってことは、アンペルさんってオーレン族とこっちの人間の？アンペル、お前は錬金術に縛られてなどいない。お前に与えられたのはオーレン族の祝福だ。まだ錬金術師の犯した悪事への怒りは湧くか？ああ。ならばお前はただお前の中にある心でよりよくあろうとしているだけだ。良き錬金術師アンペルフォルマリラ。なんだお前は全く容赦のないやつだ。それを聞いても私はどうすればいいのかさっぱりわからん。だが夢には飛べそうか？翼に重さは感じないな。今感じているのは飛べない辛さじゃない、自由の広さと怖さだ。なら勇気を出して飛べ、アンペル。風の衣と白き牙がお前を守るだろう。わかった、見ていろ。まだ私がいるんですけど。森の中は苦手です。どこも同じに見えて分からなくなってしまいそうで。依頼を受けてくれて感謝する、ライザ。ライザも自分のすべきことに戻ってくれ。すべきことか。まずは地道に研究の続きと。そうだ、ザムエルさんはどうしたかな。ボーデン地区まで様子を見に行こう。あれ、お父さんとお母さん、レントの家に何か用でもあるのかな。あれ、ザムエルさんどこかに出かけるの？おや、やっと見つかった。みんなで探してたんだよ、ライザ。探してたって、私を？親父が旅に出る前に一言礼を言っときたいって頼むからよ。まあ、選別代わりに聞いてやろうと思ってな。ザムエルさんが旅に…あ、もしかして…あいつに会いに行く。まずは手紙を渡したって町にな。いなけれ探してまた次の町だ。そっか。手紙のこと教えてくれてありがとうよ。まさか手紙自体に酔いざましが抱きしめてあったとはね。結局正解はレントに教えてもらったんだ。散々いびられたが最後にようやくね。俺や周りが受けた仕打ちに比べりゃ軽いもんだ。酔いざまし、あれだけ強く匂ってるのに全然気づかないから結構ヒヤヒヤしてたよ。
ずっとこの家であいつが作るのを嗅いでたってのに、教わるまですっかり忘れしまってた。別れた亭主になんでこんなもんって妙に思ったり、もしかしてって都合よく考えては打ち消したり、グダグダ考えてたんだが結局分かんなくてよ。それで直接会いに行く気になったんだね。ああ、勘違いなら別にそれでも構わねえ。とにかく今の気分にケリをつけてくるつもりだ。グズグズしてる間に逃げられなきゃいいけどね。フラフラせずまっすぐ向かってあげなよ。二人で帰ったら祝杯をあげよう。それならレントも文句を言わないだろう。二人でね、全然想像つかないっすけど。つーが会う前にケーキ漬けだって飲んだりするなよ。最後までどいつもうるせえこった。見送りなんてこそばゆいことはいらねえ。ここで別れるぜ。じゃあな。うん、頑張ってね。落としどころを見つけたみたいでよかった。これで私も一安心。よし、またアトリエで研究の続きだね。アンペルさん、なんだか疲れてるみたい。ああ、目が少しな。本の文字が霞むから目を休めた方がいいかもしれん。そういえばアンペルさんがかけてるの片メガネだよね。それって意味があるの？タオもメガネかけてるけど、あれは普通の両メガネだから単純に目が悪いんだなってわかるけど。このモノクルか？どういうわけか私は片方の目だけが悪いのではなく、やたらとよく見えるんだ。よく見えすぎてバランスが悪いから、逆に少し視力を落とすように調整しているんだ。へえ、よく見える方に合わせればよかったんじゃないの？それをするとレンズが異常に厚くなって、その分重くなるんでな、不便なんだよ。私はメガネかけないからよくわかんないけど、大変なんだね。それにしても片目だけ異常に視力がいいって、そんなことってよくあるものなの？どうだろうな。私も若い頃はそこまででもなかったんだがな。まあそれでも当時から少しその傾向はあった。片目をしこたまどこかにぶつけたとか、特にそういう何かがあったわけではないんだが。ねえ、ひょっとしたらだけど、オーレン族の血が混じってるのが関係してるんじゃない？アンペルさんの目、見た目は両方同じに見えるけど、片目だけ何か作用してるとか。なるほどな。その可能性はある。だとしたら瞳の色は左右違ってしまっても構わんから、両目の性能は同じになっていた方が良かったな。とにかくずっと不便を強いられてきたからな。このモノクルも伊達や水鏡でやっているわけじゃないんだ。でも私はそれ似合ってると思うよ。この結晶と石板が。
怖った。石板の力を最低まで落としてもダメか。どうもこの結晶が無理やり石板の力を引き出しちゃうみたいなんだ。せめてこれがどういう現象なのかを検証できれば門の調査もはかどるんだが、こうたやすく壊れてはな。今のままじゃ迂闊に実験もできないね。なんだかアンペルさんが初めて見るくらいに明るいんですが、私の気のせいでしょうか。僕らもあんなアンペルさんは初めてだよ。何かいいことでもあったのかな。研究に目覚ましい成果は出てないんだよね。今も苦戦中に見えますが。なるほどの。なんか分かったのか、カラ。そんなもの本人に聞いた方が早いのではないか。なんで急に明るくなったんですかって、そんなの聞けるわけねえだろう。いや、そちらではない。当事者はもう一人おるじゃろう。もう一人？何もない。ないぞ。そっちはあまりいじらない方がいいんじゃないか。迂闊に触ると大暴れしかねないぞ。それならそれで楽しかる。だいたいあの二人はお互い本音を隠しすぎる。ライザネ、あの銀ももっと使ってくれよ。使ってるし役に立ってるよ。ディアンの見えないところですっごくね。みんなの見えるところで使ってほしいな。少しくらい壊してもいいからさ。あいにくとあれはそう簡単には壊れ。あ、それだ。でかしたぞディアン。そうなのか。これは器具の心臓部に用いられる金属でな、力をよく伝達しなおかつ頑丈という優秀な素材だ。すぐに砕けてしまう繊細な魔石の結晶を力をよく流す頑丈な素材で覆う。これなら次の段階へ進めそうな気がしてきたよ。俺役に立ったな。なんですかその顔は。私はアンペルさんには申し訳ないけど、今の方がアンペルさんっぽくていいな。